でそれから10年ぐらい経った1960年代初頭においてもまだ60から70%は在来の金融機関が貸してたというヨーロッパの近代銀行業ではない。これが、ね、日本とは全然違うっていう書いてあります。日本ではすぐに1880年代に日銀作っちゃって、そしたらもうすぐに近代銀行業が全国津々浦々整備された。もちろん日本も、ね、長い歴史のある国で江戸時代には独自の金融システムがあったわけですけど、すぐに1880年代に日銀作って、で近代銀行業が隅から隅まで整備されたわけです。日本国内とはインドは全然違うって書いてます。1960年代になってもまだその在来のその金融システムが根強く残っている。でインドでもやっぱこの中央銀行と銀行権力と今の政府の政治権力のやっぱ戦いってあるんです。今のインドの政権は中央銀行に対して干渉するっていう立場の政府です。だからそれに反対をしていてインド中央銀行の独立性というものを強化しようとしていた前の中央銀行総裁はもうやっぱ再任されなかったです。やめなさいって言われて再任されなかった。すごいね、国際的には非常に日経新聞とかでものすごい評価される中央銀行家だったんです。ところが今のインドの首相はナショナリズム色が強い、首相で、そのインドの独立性、中央銀行の独立性に干渉するって言ったんです。で政府の権限を強めるって言ってるわけです。公言してるわけです。中央銀行で中央銀行の独立性を主張していたインドの前中央銀行総裁は辞める。インドでもやっぱりそういう銀行権力と政治権力とのやはり駆け引きっていうのは行われる。ブラジルでもそうなんですね。先ほどアルゼンチンの話しましたけど、ブラジルでも今ルセフ大統領っていうのが以前オリンピック直前までの大統領だったわけですけど、あれが議会で弾劾されて大して腐敗も何もしてないんですけど、腐敗した政治家だって言って汚職があるって言って大統領職務を停止させられちゃったわけです。でルセフ大統領っていうのは中央銀行の独立性に干渉するっていう。で今はもう大統領辞めさせられちゃった。でインドの中央銀行の創設は1935年ですね。インド準備銀行の設立は1935年。インドにイングラド銀行と同様の機能を有した中央銀行を設立するという運動は19世紀中央にあって活発化していたが、この段階では中央銀行に政府の意図に左右されない高い独立性を与えることに対しては強い反対があった。でケインズがですね、インドにも独立した中央銀行制度を導入せよということだったんです。ケインズというのは今の主流の経済学のね、ケインズ経済学というものを作り上げた人です。でその人はやっぱ国際銀行権力の意向を反映している理論家なわけです。で、独立した中央銀行を作れというふうにインドに行ったんですけど、それは却下されたということです。
1935年の時点から企画されたと。だからやはり近代銀行業のねがなんでじゃあ全世界に普及するのかっていうと、やっぱそれは発展を促進させるのに優れてるシステムだからだっていうことなんです。でやっぱインドが今まで発展あまりしてこなかったのはそこも大きいかなと思います。つまりあまりその近代銀行業システムが全国で整備されてこなかった。だから1960年代でも70% は在来の金融機関が金貸しやってた。で日本みたいに1880年代にもうすぐに近代銀行業がね全国に津々浦々に整理された国っていうのはやっぱ発展するわけです。それは、中国でもないですよね。次お話しする中国。次は中国の話になります。でやっぱりその信用創造の持つパワー、近代銀行業の特徴としてその銀行が貸し出しによってマネーを作り出すっていう、システムがその近代銀行業の最大の特徴なわけですけども、サラ金とは全然違うんですよ。サラ金っていうのはあるお金で貸し出すわけだけど、近代銀行業っていうのは無からお金を貸し出すことによって無からお金を作り出しっていうのがその近代銀行の特徴で、それはやっぱり社会を発展させるわけです。エネルギーとしてものすごい力。それはまず貸し出すことによって無からお金が作り出されるというのは、無から購買力を作り出しちゃう。要は消費を順増させる力があるんです。住宅ローン5000万円を融資したら、その市場では住宅ローン5000万円の消費が増えるということです。でそれは5000万円貸し出すと5000万円預金を作り出すということは、お金を5000万円増やすということですよね。それがじゃあサラ金とどう違うのかというと、サラ金の場合は5000万円貸し出すときは自分が5000万円借りてそれを貸し出すわけです。そうすると社会全体で見るとお金増えてるんです。お金増えてるんです。お金が増えないということは購買力が増えないということです。社会で5000万円他のところから引き剥がして貸し出してる。他のところで消費がいっちゃう。ところが近代銀行業の場合は貸し出すと5000万円預金が順増する。それはどこの消費も減らさないんです。でしかもそれは貸し出した先に確実に使われるわけです。でそういう近代銀行業の優れた機能というのが、資本主義の経済成長というのを作り出してヨーロッパやアメリカや日本の発展を支えてきた。でインドはその整備が遅れたんでちょっと発展が遅かったと。でそれはロシアもそうだしソビエトもそうですよね。中央銀行だけだった。その民間の信用創造システムがなかったんです。でずっと停滞してたんです。で90年代になって取り入れて、でプーチンになって政権が安定したんで今安定してる。で次話す中国もそうなんです。次中国です。で中国は、中国も当然非常に長い歴史のある国で独自の金融システムがありました。で、秦末の中国は秦というのが19世紀中国を支配していたわけですけど、秦王朝はですね、銀銅二貨制を採用していた。銀貨と銅貨がお金だったんです。
で前近代の中国では政府が市場を監督したり規制したりすることがほとんどなく、政府に代わって伝統的金融機関の同業団体が市場秩序を維持するのに大きな役割を果たした。つまり前近代の中国はいろんな王朝がありましたね。歴代王朝、ね宋とか明とか清とかあったけども、そういったものは政府は干渉しなかったんです。市場に対して規制したりしなかった。ほとんどでは自由放任主義です。政府はお金の管理だったんですが、私有財産性を認められているし、市場経済を認められてたってことです。中国じゃあなぜ経済停滞してしまったのか。経済の発展が巨大な人口があって、ローマ帝国が2000年続いたような国ですけど、それはやっぱりその資本主義っていうもののやっぱ特徴というのはそこで出てると思います。つまり借金させることによってマネーを作り出すっていうところのパワー、それが資本主義の特徴なんですが、それが中国にはなかった。歴代王朝、私有財産制も市場経済も認めてた。でもそこに借金通貨という要素がなかったんで、近代銀行業がなかったんで、ヨーロッパのように継続的に発展するような社会システムにならなかった。で以前の中国、その前近代の中国では戦争というのが地方金融機関であって、ローカルな金融機関として、そこがお金を貸したりしていたということですね。であと国内送金業務は専門金融機関である標合というのが、あって、そこがお金送金システム、巨大な中華帝国の送金システムを担っていた、独自のだから金融システムがあったということです。でここに、中国の近代的な銀行ですよね。ヨーロッパから影響を受けた近代的な銀行が設立されるのが、1880年代。1890年ですね。1896年の中国通商銀行の設立によってそれが最初に実現された。近代的な銀行業は1896年、今から120年ぐらい前に、初めて設立されたんですよ。で1905年に設立された渡米銀行は日本銀行をモデルにし、中国の中央銀行として発足したということで、1905年に中国の中央銀行ができたと。でこの銀行が、大新銀行というところなんですけど、大新銀行が、発行される銀行券は納税手段、民間取引の支払い手段として認められた。納税手段として認められた。こういう通貨として認められたんですよ。で1911年に至ると大新銀行、交通銀行の国家銀行2行を含め17の近代銀行が設立された。結局中国はその後ずっと内戦続きですよ。もう20世紀に入ってからもずっと内戦続きで、日本の侵略が1930年代から行われて、で45年で日本が敗戦して、でその後国民党と共産党の内戦が起こって、1949年に共産党が勝って、で一応1905年にね、この中央銀行と民間銀行の共存するシステムになったわけですよ、中国が。で共産党が勝ったことによって、このタイプ B の中央銀行だけのシステムになった。
もう民間銀行全部廃止、中国の人民銀行だけで、ここで政府がお金を完全に管理しちゃうっていう体制を作ったんです、毛沢東1949年で。その後じゃあどうだったかというと、ずっと経済停滞してましたね、中国は。中央銀行だけ信用創造システムがなしです。貸し出すことによってお金作り出すわけじゃないですか。無からお金作れちゃうっていうことで、渡すことによってこの時期において金融機関は事実上中国人民銀行1行のみであった。民間銀行は全滅で、改革開放を80年代から中国は行うわけです。要は資本主義になるわけです。やっぱこのタイプ B の中央銀行だけで社会主義だと全然発展しないやと、日本とかアメリカとかヨーロッパにどんどん、ね、差をつけられていってしまうということで、鄧小平がじゃ改革開放ということで西側の経済を見習おうということで銀行システムを変更するわけです。それが80年代で、1986年以降、全国に支店務を展開する株式商業銀行の設立が認められるようになりですね。だから1986年以降、こちらのタイプ C になった。タイプ B の中央銀行だったらタイプ C の中央銀行と民間銀行の共同になった。中国で、民間銀行は貸し出しによってお金を作り出すシステムを導入しました。信用創造システムを導入しました。で、今のように大発展しています。毎年 10% 成長。今年は 6% ぐらいです。それでも、じゃあなんで中国が急速に一気に発展を始めたのかというと、この銀行制度を取り入れてからですね。民間銀行が貸し出すことによってお金を作り出すというシステムを取り入れたことによって、みんな一生懸命働くようになるわけです。借金したらもうその借金を返さなきゃいけないから一生懸命働くし、企業も売り上げを伸ばさないとダメで返せないから一生懸命創意工夫して考えるわけです。で、いかに売り上げを伸ばすかということで、一気に社会が勤勉になって時間を守るように発展し始める。で、今の巨大な中国経済を作ったわけです。世界大。中央銀行は国家が管理してるんですね。はい、中国はそうです。中央銀行は完全に国家が管理しています。ただ民間銀行を1986年以降認めたんです。で、ここの貸し出しシステムを取り入れた。そうすると、要は借金通貨システム。それによって一気に経済成長。日本もその方向に本来は持っていきたいということでしょうね。日本もだから日本はずっとそうですよ。日本はずっとタイプ C。自分がですか？いえいえ。今日本は日銀はだって民間銀行じゃないですか。民間銀行というか半官半民ですよね。はい。で、中国とは違うわけですよね。中国とは違います。中国はもう完全に政府が管理しています。で、日本も中国と同じようなモデルにすれば、はい、もうちょっといい経済になってくる。そうですね。そういうふうにするのが1998年まで日本は日銀は政府の管理下にありました。で、日銀法改正して独立させたわけです。その自分たちの干渉する権利を放棄しちゃったんです。日本の議会そのもの。通関貢献完全になくしちゃう。でもなんで日本がそういうふうな方向に誘導されたのかというと、結局日本がね、政治も管理されてるからなんです。アメリカに。ただ今アメリカの権力が変革期にありますから、そのトランプがなったりしたことで、そこでいろいろ今日本の権力も混乱してるんです。
上がなんか変わっちゃったから、そこになんか今後変化が起こる可能性がある。日本はそもそも政治経済そのものじゃなくて政治も管理されちゃってる。そこでだから98年以前に戻したとしても政治が管理されている状況ではやっぱり独自の金融政策取れないと思います。そこが中国と違うと。そこは全然違います。中国には米軍基地一つもないです。外国人基地が一つもありません、中国。日本は全国津々浦々80カ所米軍基地があります。で、パスポートなしで入って出てこい、ね、出たり入ったりできるんですよ。ただここで政府が、すぐ発行権を持ってないことが問題なんです。いろんな問題が出るんですけども、はい、もしくはで中国はそうじゃなくて、はい、政府がすぐ発行権を握っている、はいはい、そうするとある意味これは理想なんですね。まあ、一つの理想ですね。だから中国は、民間銀行の貸し出しというものの威力も発揮しながら、かつそれを統括する中央銀行は完全に管理、政府が管理しているということで、一つの理想形を作る、経済という部分で見れば理想形を作っているかなと思います。つまり例えば途上国、新興国が発展するモデルとして、経済を発展させるモデルとしては中国は理想的なモデルを作っていると思います。ただそれはあくまで経済という部分だけで政治はダメです。ただじゃあ政治を民主主義にすればいいのかといったらそこもまた難しいところで、なぜかというとこの銀行権力の特徴は民主主義で乗っ取ることに成功してきているからです。つまり世論誘導が非常に巧みなんです。議会を買収したり世論を誘導したりする力に秀でているわけです。つまり洗脳する力がすごいんです、人々。